誰だ、誰なんだ。あなたは私を捨てる。うわ、頭が痛くなってくる。なんだよ、なんだよ。あなたは私が誰であるか知っていると思います？なんだって。教えてください。綺麗ですか？イエスって言うしかないよね、これは。イエス。アキロ、おい、どうした、どうした。もしもし、聞こえるか、いるか、アキロ。おい、どうしたんだよ、なんで返事しないんだ。見たんだ、女を見たんだ。そして質問してきたんだ。あー、怖い。何を言ってるんだ。どういうこと。停電があって発電機の調子がさらに悪くなったみたいで電気がつかないんだよ。お前は分かってないんだ。俺はあの女を見たし話したんだ。あれは口裂け女だ。なんだって。侵入者の可能性があるからこっちに来て発電機を直すのを手伝ってくれ。その女のことは後回しだ。いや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 、怖いでしょ。もう後ろから襲われたらどうすんのよ。っていうか全く見えねえぞ。地下に降りりゃいいんだよな。今2階だから。ここか。ここだ、ここだ。いやー、もう暗すぎてさ。ここだ、ここだ。なあ政治、地下室のドアの鍵かかってるから開けてくれないか。なんで政治返事しないの。もしもし政治、聞こえるか。開けられないな。開けられないな、じゃねえよ。開けられないな。なんかいないか。なにこれ。なにこれ。ちょっと待てよ。これ使う。これ使いたい。なんだこれ、なんだこれ、なんでこんなのが増えた。ちょっと待って、ちょっと待って。セージ、セージ、セージ。鍵がかかってるぞ。開けられないな。マウスの左クリックで電源つけられるのはいいんだけど、これ前よりもずっと明るくなったな。あー、これ布だったんだ。へえ。さっきの部屋行ってみるか。口裂け女らしき人が。なんなんだよこの青とかさ。動いてるじゃん。何、空気の対流がある、そういうことかな。あれ、ここって開いたっけ。どういうこと。何、開くところが増えてる。
全然わからないな、これは。殺人事件が家族の家で発生し、ある家族が他の家族によって殺害されたが、その家族は父、母、息子、娘の4人家族だった。ある家族が殺人を目撃し、別の家族が殺人犯を助けた。なんで殺人犯助けちゃうの？ファクト、殺人事件を目撃した家族と殺人犯を助けた家族は性別が違う。家族の中で一番年上の人と目撃者は同じ、性別ではない。家族の末っ子と被害者は同じ性別ではない。殺人犯を助けた家族は被害者より年上だ。父は最年長の家族だ。末っ子の家族は殺人者ではない。殺人犯はどの家族ですか？どういうこと、どういうこと、どういうこと、どの家族ですかって言われても、ちょっとこれスマホでちょっと撮っちゃおう。やだな、こんなも、こんな怖いやつをスマホで撮るってどういうこと？殺人事件を目撃した家族と殺人犯を助けた家族は性別が違う、男女が違うってことだよね。家族の中で殺人、一番年上の人と目撃者が同じで性別ではない。この性別ではないっていう日本語はよくわからないんだよな。家族の末っ子と被害者は同じ性別ではない。ということは、これキモになるんじゃないか。家族の末っ子と被害者は同じ性別ではないで、殺人犯を助けた家族は被害者より年上だ。ということは家族の末っ子と被害者は同じだから、末っ子は被害者ではないということだよね。父は最年長の家族、末っ子の家族は殺人者ではない。末っ子の家族は殺人者ではない。殺人犯はどの家族ですか？これ何人家族、そもそも。父、母、息子、娘の4人家族だったか。父が一番年上で、殺人者、殺人事件を目撃した家族と殺人犯を助けた家族は性別が違う。はいはい、男女が違うってことだよね。で、家族の中で一番年上の人と目撃者は同じ性別ではない。だから女の人が目撃者ってことだね。女が目撃だから母か娘だね。家族の末っ子と被害者は同じってことは、息子が被害者だね。息子が被害者で、目撃者が母で、殺人犯、父が殺人者じゃないの？そうすると、多分っていうか、そんな不気味なメモで、しかも正解は当てる必要があるのか。これは開かないよ。何をすればいいの？これ木を持ってるみたいだけど、父のような気がするが、どういうこと？彼が殺人者ですか？イエス。え？違うってこと？あー、当たるまでっていうことか。そしたら息子かな？違う。一応全部選べるのか。実績のロック解除しました。遅いって書いてますね。娘じゃないよね。ということはやっぱり母だよね。イエス、そうだよね、母だよね。
何何？鍵が開いた。開けたくないな。で、しかも開いてるし。まあ間違ってもいいっていうのはいいね。ここはさっき行ったかな？一番最初に行った。だからドアの鍵を開けなきゃいけないってことだね。いやー恐ろしいな。お、ようやくスプリントらしくなってきたな。ここの鍵を開けたいな。まずは地下室行って、セージと合流したい。セージ、俺はここにいるぞ。どうしたんだ？されて出られなくなったか。奇妙なことが起こってるな。無線機も機能しないし、修理するか。聞こえてないじゃん声。だって言ったじゃないか。悪いが、俺はもうここにはいられない。か、じゃあ一緒に逃げようよ。助けてください。僕もここを出なきゃいけないんです。さっきまでとキャラ違くないか？られないな。鍵は万能じゃないのね。これ発電機か。どうすればいいの？ここの鍵を開けるには。またどっかから鍵持ってこなきゃいけないってこと？あの殺人犯がどうこうみたいな不気味な、またも質問を受けて。こっちはただ回り道しただけか。ん？ということはここに何かあるんじゃないの？ここは単なる部屋？え？なんか引っかいたような跡あるけど。何よローディングって。あ、なくなった。誰が片付けたのよ。この部屋にいたんだよな。いやー不気味だわ。このロックは解除できない感じだな。ここはどうなる？ここはロックされてる。もう心臓が痛い。行ける場所がなくない？まあそんなことはないんだよね。僕が行けてないだけで。ここは相変わらずいけないもんね。開けられないな。
ってことは2階ではないってことだな。謎はまだ1階にあるっていうことだ。ここも開けられないし。メモあるよ。また彼女に出会った。夢の中だったがとてもリアルに感じた。何これ、何なのこの突き刺されてるようなやつは。とりあえず収集しとこう。もう一回ちょっと地下室行く？地下室も暗すぎちゃってさ、わかんないんだよね。ちょっと念入りに地下室を漁ってみるか。ん？なんか湯気出てるぞ。開けられないな。ん？ここにメモがある。上の階に？頭の後ろ？何なんだよその上の階に。上の階に頭の後ろってどういうこと？開けられないな。上の階に頭の後ろ。上の階に頭の後ろってことは外に出るんだよねきっと。いやー喉がカラカラで今ちょっとコーヒーを飲みましたけど、上の階に頭の後ろ。ここはあの不気味なあれだったね。謎々のやつだね。上の階の頭の後ろってどういうこと？とりあえず上の階行こう。上の階の頭の後ろっていうことがちょっと気になるな。座布団なんてあったっけ？何もないねこれはね。とりあえず僕が見逃してるだけだから少し探そう。ん？何これ。ああ、こんなのわかんねえよ。でまたこちら行けるところがあって、おお、斧は欲しいね。で、新しい鍵手に入れたと。ああ、なんだよ
やめてくれよ。バキオ、無線を直したぞ。歩いてるのが聞こえるが、鍵を探してるのか。もう、やだよ。何を言ってるんだ。俺は2階にいて、今鍵を取ったところだぞ。あった、誰かが聞こえるぞ。地下を歩く音だ。早くこっちに来て、助けてくれ。嘘だろ、もう。なんだよ今の演出は。怖い怖い。とりあえず地下室行かないと話にならないんだろ。なんでこんな。とりあえず地下室早く行こう。ここまっすぐ突っ切れば。ああ何よ。何。死んじゃったよ。ちょっと待ってよ。どういうこと、どういうこと、どういうこと。ここ行くしかないんだろう、だって。ってことは、突っ切っちゃいけないってこと？こっちから？こっちからなら行けるの？ああ！何？スペース、スペース連打、スペース連打なの？もうやだ。もうやだ。なんなんだよこの世界。しようと、ああ。いやいやいや怖いよ。スペース連打でいけるんじゃないの？スペースってついてたから。もう絶対見るのが。おお前来るんじゃねえ、来るんじゃねえ。これでいけんじゃない？どういうこと、どういうこと。秋夫を助けたいんだよ。秋夫じゃねえや、彼女はここにいる。これは夢なんかじゃない。ささやき声、足音が聞こえる。こっちに来るぞ。なんて答えればいいんだ。はい、それとも家。どういうことよ。あ、注射器ある。これで、いや、それはいいからさ。ちょっと待って、ちょっと待って。だから秋夫をどうやって助けんのよ。とりあえずスペースキー連打でなんとか逃げられるんだな。で、それはいいよ。だけどここは。なんか懐中電灯なくなってない？右のゲージがなんか減ってるのが気になるんだけど。なんだよ、同じ言葉しか言わねえじゃねえかよ。とりあえず幽霊ではねえんだな、きっと。どうやって開けるんだこれ。他になんか異変が起きた部屋とか、
鍵を手に入れたけど、あそこの鍵じゃない。で、不気味なメモが残されている。この部屋で他に何かあるものはないと。怪しげなのはこの彫像だな。さっきみたいな仕掛けがある可能性があるよね。この地球儀とかもね。まだ行けてないところちょっと行ってみるか。鍵で開くかもしれない。鍵がかかってるぞ。これはダメか。斧で壊せない？ダメか。この部屋も不気味だな。一番最初にいたのはここの部屋なんだよな。とりあえず地下室だよな。やっぱり地下室もうちょっと探そう。やだな、また現れるんじゃねえだろうな。一回突き放したら2回目は出てこないのか。箱がある。これは必要ないのか。なんだこれは椅子か。ちょっと念入りに調べてみましょう。あれが聖司か。何？何？じゃないの。これまた対決するんじゃないの。うわー、なにこれ、不気味だな。とりあえず収集しとこう。ここから覗いたんだよね。うわー、血だらけじゃん。うわ、これこれ聖司でしょ。手に入れたのはあの不気味な人形だけ。あ、鍵がある。スモールキー。スモールキーってことはあっちかな。他にも何かないかちょっと調べてみよう。聖司の死体に対しては何も言わないの。で、しかもさ、こんな死体が出たところの近くをさ、よくその後すぐ行こうとするよな。うわー、出てきそうだわ。あぶねあぶね。
スモールキーってことは2階のさ屋上行くやつじゃない？違うかな？ちょっと怖いから早歩きで行こう。これじゃない？デスクの引き出しのロックを解除できるようになる。デスクってどこ？デスクなんてあったか？ここには何もないね。デスクって言ったら多分1階だな。ただせっかく2階来たから2階もう1回見てみよう。開けられないな。あ、ここデスクだな。でも全部開いてますね。デスク、デスク。ここにはデスクの引き出しはないね。やっぱ1階だな。何もないね。ここは？ここは関係ないか。デスクではないもんね。なになになに？生き延びる方法を見つけた。私の理論が正しければ犠牲者の血を使って攻撃すると彼女は地獄に送り返されるはずだ。でもそんなの無理だ。犠牲者の血なんてどこにあるんだ。時間がない。絶望的だ。すべてのドアに鍵がかかっている。最後の望みは屋上だ。こっから脱出するには非常階段を使って屋上に上がらなければならない。これだね。ちょっと取りましょう。ちょっと待って、犠牲者の血って言ってたぞ。じゃあ聖児の血をちょっと取り行くか。もうこれさ、絶対襲われるよね。犠牲者の血を取りに行かなきゃいけない。なんかまたさらに暗くなってる気がするんだけど。私もおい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 、あー、来るな来るな。あー、ちょっと待って、これ手に入れたところからスタートでいい？あー違う、手に入れたところからスタートではない。犠牲者の血っていうの、もうやだな。でも犠牲者の血必要なんだよねきっと。さ、こっちじゃないな。これか。これ使えないの？今使ったことになってる？なってるね。これで多分、耐久値が上がったってことでしょ。ちょ、これ、斧さ、斧持てないの？役に立つツールはいいんだけどさ、戦いたいよ。いやこっちから行こう。私はまだ、だから怖いっつーの。お前来んじゃねえ。犠牲者の血、何？
来たよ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 。はあ、犠牲者の血なんてどうやって手に入れるんだよ。はあ、今日はこの辺りでやめさせていただきたいと思います。お付き合いいただきましてありがとうございました。それでは失礼いたします。